おはようございます。朝ごはんです。冷蔵庫の中がかなり空っけつになってきたので、あり合わせですね。お味噌汁、具材は豚肉、ネギ、じゃがいも、みかん、珍しくミルクティーとバナナ、納豆、雑穀ご飯。この雑穀ご飯が我が家の経済状況を圧迫しますね。家族全員これ食べてるんですぐなくなっちゃいます。では、いただきます。